洗剤を入れての、洗濯のね、動作をちょっとしてから脱水してみましたが、先ほどよりですね、汚れの方がちょっと多くなりましたね。ということでですね、まだちょっと腑に落ちませんので、もう一回ですね、今水を満水まで張って、洗濯のみで、作業、動作をね、行ってみたいと思います。